注意事項だよ。これでもいいという人は、ゆっくりしていってね。あ、今日は小数点なのね。そうだよ。そういうわけで今回は論文記事を紹介していくよ。ネットで閲覧もできるものだから読もうね。はい、というわけで早速1本目。大日本帝国陸軍はアメリカ軍の本土上陸作戦を阻止した、だよ。なかなか挑戦的なタイトルの論文ね。本論文ではアメリカ軍が本土決戦の具体的計画案、つまりコロネット作戦とそれに付随するオリンピック作戦を検討していく過程、同様に日本陸軍が結合作戦を具体化していく過程をベースに、アメリカ軍の本土上陸作戦で日本軍を敗北に至らしめることが可能であったのかということを検討しているんだ。でも当時のズタボロ状態の日本軍が米軍相手に到底勝ち得るとは思えないのだけれど。いや、実は案外そうでもないんだよ。当時のアメリカの状況としては原爆は未完成であり、果たして戦力化できうるのかという不確定要素が大きかったんだ。また、ソ連参戦にしても、大陸やいわゆる北方領土周辺での日本軍の掃討には役立つとして、日本本土への上陸作戦を敢行しうるだけの海軍力を有しているとは考えられず、従って決定打に欠けると考えられていたんだね。何より、戦後の世界情勢を考えるとソ連を筆頭とする共産圏がアメリカと対立するのは終戦前にはすでに目に見えており、対日戦によってソ連の勢力圏が東アジアに広がることを考えると、アメリカは極力ソ連に参戦してもらいたくなかったんだ。なるほど、確かに原爆も使えるかどうかわからない。ソ連の参戦もあまり好ましくないとなると、本土決戦をするか無条件降伏というのを諦めるかのどちらかしかないように思えるわね。また当時の日本軍側の考えとしても、アメリカのそういった苦しい状況をある程度察していたし、ソ連の参戦についても日本軍の本土決戦遂行能力移管によって変わると考えていたんだ。というのも、日本軍がアメリカに苦戦している状況ならば、ソ連軍は自分の犠牲が少なくて済むし、またアメリカの極東進出を防ぐために参戦するだろうし、反対に日本軍がアメリカに対して優先していた場合、ソ連は大日本帝国を西側陣営との軍事的干渉地帯、要するに防波堤として評価してくれるだろうから残してくれるだろうと踏んでいたわけだね。日本軍の考えとしても、本土決戦で勝ち得ればアメリカは無条件降伏を譲歩してくれるし、ソ連参戦もなくなると思っていたと。でも、日本軍の当時の戦力で本土決戦に勝利することなんてあり得るの？そう、そういうわけで本論文の研究につながってくるわけだね。本論文によれば、表題からもわかるように日本軍がアメリカ軍の本土侵攻作戦に勝利する確率は極めて高く、状況によってはアメリカが譲歩していた可能性も普通にあったと結論付けているんだ。したがって本論文によると、当時の日本陸軍の本土決戦への固執は実はある程度軍事的政治的な妥当性を有しているものであり、世間一般で考えられているような精神論で時狂っていたというわけでは決してなかったんだね。また、アメリカの対日戦勝利が実は圧勝ではなく、原爆使用やソ連参戦に頼らねばならないというギリギリの懐事情でなんとか勝ち得たものであるというのもわかると思うよ。ところで、どういった要因で日本軍が勝ち得たということができるの？詳しいことは実際に読んで確かめてほしいんだけど、いくつか要因を挙げると欧州戦が終結した後の作戦になるため軍の士気が著しく下がっている、また海上補給能力が極めてギリギリであった、そのギリギリの海上補給能力を破壊しうる航空特攻戦力を日本軍は保有しており、さらに米軍はその日本軍の航空戦力を軽視していた点などがあるね。最後に、1945年6月頃に米軍参謀らが想定していた最悪のシナリオを紹介してこの論文の紹介を終わろうと思うよ。この頃、ワシントンの米軍参謀たちは、日本降伏プロセスに関する想定を一変させていた。すなわち日本は早期降伏を受け入れるどころか、1946年8月1日までに日本政府が無条件降伏できない場合、日本政府は過激派に乗っ取られ、1920年代の中国軍閥割拠型の政権構成となり、やがてナチスドイツ型崩壊を遂げるとのシナリオを提示していた。つまり彼らは、ソ連が1945年8月頃に参戦し、米国がオリンピックコロネット両作戦に成功し、さらに中国と英国が南中国東南アジアでの反攻作戦に成功しても、日本は降伏しないというシナリオを懸念していたのである。地獄かな？このシナリオ通りだと、日本は下手したら1950年代まで戦争を続けていてもおかしくないね。あの時降伏しててよかったなと思う。さて、本当ならもう一本くらい論文紹介をしようと思っていたんだけど、いい感じの動画時間になったんで今回はこれだけにしようと思うよ。あと、本動画はイワシさん主催の解説動画投稿際に投稿する動画となっております。通りで背景画面がいつもと違うわけね。期間に間に合えば、もう一本くらい動画を作ろうと思うんで、投稿際期間にこの動画しか投稿されていなければ、まあお察しください。
ちなみにこの動画を編集している時点ではもう一本の方は、資料何個か目を通したくらいでほとんど手をつけておりません。あ、ちなみに本動画編集時点の現在時刻は、10月20日だよ。なんでここのバカ主はギリギリの時間まで手をつけないの？2週間もあるし平気平気。フラグやろな。んじゃ、言いたいことは言ったし、ご視聴ありがとうございました。